どうもこんにちは、シャアですですね。今回はですね、皆さん今日は、7月20日ですね。今日はですね、海ちゃんの日です。海の日ではありません。海の日です。海の日です。はい、でですね、今日は海の日を祝うようなものをね、用意したかったんですけど、特にないんで、しばらく動画投稿してなかった間にね、買ったグッズとかを紹介しようかなと思います。でですね、まずこの僕のね、無残になった iPhone5C をご覧いただきましょう。ひどいですね。これもうホームボタンとか浮いてですね、こんなんなってますね。ここちゃんと押せるんですけどね。で、これの原因はこちらですね。バッテリーがですね、膨張してしまって、自立も可能なんですよ、これ。これのために海ちゃんの iPhone ケースも買ったんですけど、バッテリーがね、膨張して、携帯充電しながらよく、携帯いじる人っているじゃないですか。あれってすごく携帯にですね、良くなくてですね、こうやって、バッテリーが膨張して爆発する可能性があると。爆発はするのか分かんないですけど、僕も結構カチャカチャなんですけど、俺。で、こんな iPhone 使えなくなったんで、iPhone6 の方を購入いたしたんですけど、どうしてもね、ラブライブの iPhone ケースがね、欲しいなと、思っててですね、映画も見てきました、2回目。泣きました。泣きました。で、ポスターをもらって、で、そこの近くのアニメイトに行って、そこの周りのお店を回ってたらですね、なんとこの、夢の扉の、2年生の iPhone6 用ケースが、1500円で売ってましたね。いや、本当にこれ見つけたときやべえと思って速攻買いましたね。だいたい Amazon とかで iPhone ケース買おうとしたら4000円ぐらいするんですよ。ラブライブって。でも、これ1500円なんですごく得しましたね。iPhone につけてこんなんだよっていうのは見せたいんですけど、今この撮影してるカメラが iPhone6 なので無理ですね。ごめんなさい。で、ちょっと待ってくださいね。あと購入したものはこちらですね。はい。はい。はい。でですね、全部買いましたね、CD は。ラブが欲しかったんで。エンジェリックエンジェルを自分で購入して、これは姉ちゃんが買ってくれましたね。で、こちらはですね、発売した後に買いに行こうかなって思ってたんですけど、映画見てですね、泣いてしまって、なんていい歌なんだ、このフューチャースタイルも僕たちの一つの光も。なんていい歌なんだとね、思ってしまってですね、映画見終わった瞬間、携帯開いて即ポチりました。そしたらですね、発売日の前の日に届きましたので、これ壁に飾ってるんですけど、またいずれ部屋紹介撮るんで、その時に見せますね。で、皆さんも見たかと思うんですけど、ラブカの方は、こちらですね。ほのかちゃん、エリチ、のんたんが当たりましたね。エリチはもう交換してくださる方を見つけたので、こちらは無理なんですけど、これはね、交換してくださる方がいたら本当に交換してほしいですね、海ちゃんと。はい。CD はまだあんまり開けてないですね。一回開けたきりですね。後でパソコンに入れて、携帯に入れときましょう。で、あとは他に買ったものは、海ちゃんの物差し、海ちゃんの筆箱、海ちゃんの、あれですね。クリーナーですね、クリーナーを、買いました。これ、1500円しましたね。高いですね。友達4人と見に行って、3人これの、海ちゃんとエリッチと、リンちゃんをね、買いましたね、みんなで。学校で使いたいんですけど、へこんだりするのは嫌なんでね、使いません。物差しも使いたいんですね、本当は。僕結構物差し重要で使う機会多いので。で、このクリーナーをね、いずれ、開けて、僕の iPhone6 とか iPod Touch をね、綺麗にしてもらおうと思います。そんなもんですかね。はい。あと、こちら。これか。ゲーセンの方でですね、ハッピーメーカーのキュンキャラを、500円ぐらいで取ってきましたね。こちらと、あと、りんちゃんもね、取ってきました。りんちゃんは300円で取りましたね。今回の映画でりんちゃんの株すごい上がってると思うのでですね、映画の時のりんちゃんはすごい可愛かったですね。海ちゃんには負けるんですけどね。あと思ったことが、今回の映画、何週目 ?7 週目 ?8 週目か。
の映画を見に行けばね、僕は良かったと思いますね。まあ理由はですね、まあフィルムですね。フィルムの値段見たことある方は思うんですけど、知ってると思うんですけど、僕が見た中の最高の値段が、僕たちは一つの光のニコニー明日誕生日ですね、しかも。ニコニー誕生日おめでとうございます。先祝っておいて、僕たちは一つの光のニコニーの、フィルムが2億1000万ぐらいだったかなするんですよ。で、車から降りるマキちゃん。まあ、例のあれするシーンなんですけど、が60万ぐらいかな。まあ、いろいろばらつきがあるようですね。やばいですね。もう買って、例えばニコニーが当たってオークション出したら、で2億もらったとしましょう、自分が。もうグッズ何個でも買えますよね、そんなんだったら。はあ、見に行けばよかった。まあでも来週はおそらく見に行きますね。あとなんか色紙の配布もなんかまた戻るとかって聞いたんですけど、まあ本当だったらまた見に行きます。海ちゃん狙いに行きます。まあそんなもんですかね。動画撮ってない間。これを見せた。そんなもんですね。で、あと、僕のこのYouTube チャンネルのチャンネル登録者が50人を突破いたしました。いやー、ありがとうございます。本当にありがとうございます。応援メッセージもね、いただいたことがあるんですけど、本当にありがたいですね。今56人だったかな。まあ、100人までまだほど遠いんですけど、頑張っていくんで応援よろしくお願いします。あと、再生回数の方もですね、僕のアカウントを押してもらって、YouTube の動画で押してもらって、一番右の帳簿を押して概要って押したらわかるんですけどが、今1万2000回ぐらい、まあ1万回を突破したのもね、本当にありがとうございます。今後もね、いっぱい実況とか出していこうと思いますね。まあ、今考えてるのがゲーム実況とかもやってみようかなって思ってるんですけど、まあ賛成の方をね、賛成とかまあ意見持ってる方はぜひぜひコメントで、やってくださいとかって言ったらやります。で、よろしくお願いします。ということで、今回はこんな感じで動画を、終わろうかなと思います。海ちゃんの日を祝ったって動画でしたね。この動画への高評価とチャンネル登録してない方はチャンネル登録よろしくお願いします。あと Twitter のフォローとかもね、よろしくお願いします。それでは、バイバーイ。次の動画もよろしくね。